はしびら寺之助とかまどしおんじろうです。よしよし、今日ですね、しおんくんがその鬼滅の刃のコスプレをしてね、パルクールとかをすごいね得意としているので、僕も猪之助になってパルクール軽くやっていきましょう。パルクールとかね、アクロバットですね。イエス。はい、ちょっと恥ずかしいっす慣れてない、はい、それではね、なんとなくね、こうアクロバット、鬼滅でアクロバティックなことしてる感じをね、撮っていければと思います。それではいきましょう、どうぞ。テラズチャンネル。頑張ったんですよ、頑張ったことだけ認めてほしい。右輪からコン入ったの、左入んなかったからちょっとズルさして、これでいきます。頑張った、40分ぐらいかかった。そう、ごめんねごめんじゃあまずは、はい、僕から仕掛ける。意地悪なんでね、はい、早速水車から仕掛けようと思います。水車か、こっちずるいじゃん、一歩しかないじゃんこの刀、友達の借り物らしいんでね、壊せないっていうプレッシャーが。そこね、そこはマジできつい。僕は壊れたらおじいちゃんが直してくれるんでいいな。あ、じゃあ鋼塚さんだ、鋼塚さんが直してくれる水の呼吸、二の型。猪之助の水車のチャレンジ、いけるか。水車、おわあ、ずらが、ミスが取れた。やばいやばいやばい、バレるバレる。猪之助、いつ水車。おお、来た。ビッグは取れたが。おえ、おお、いけたいけた。これはできないと思う。おっ、しゃ、けだものの呼吸、七の方、区間式企画。おっと、おっと、まあこれ置いといて、ああ、はいはい、置いといて。びっくりした、びっくりした、びっくりした急に技名はないですけど、はいはい、バタフライで切りかかる。おっ、バタフライ、ちょっとかっこいいやつ、見ててください。よし、いいね、いいっすね。どうじゃ、練習中で行きましょう。おっす。おぉ、敵だね。よっしゃ、やばい、ヨッキーより全然かっけえさすが主人公、ちげえな。次はですね、はい、アクロバットの呼吸、お2の型、おい、バク宙、おっす、ギリ、おい、かっけー、おい、炭治郎、はい、拳で語り合おう、拳で語り合おう、拳で刀を置いてもらって、生身で勝負だ、生身で勝負、生身で勝負、得意とする、切り技で、なんだと蹴り技。あ、間違えた。間違えた。間違えた、もう一回。なるほど。おい、かっけえ。はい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 。やれるかな。トリッキング要素が多いな。やる。はいはい、うわー、おー、なんか俺よりかっこいい、ずるい。ずるいずるい、俺よりかっけえずるいな、師匠。もう僕まとめに入ろう何も思いつかなかったやるのはまず水車、はい、で、空中やる、で、最後切り返して、バラフライ。うわぁ、むずい。むずい。むずい。頭が追いつかないぞ。おぉ、うまい。
余裕だぜ。余裕なんか水車結構怖かったけど。テラズチャンネル、はい、というわけでしおんくんとね、うん、あ、間違えた、かまどしおんじろうとね、はい、足裏、寺之助とね、はい、2人で鬼滅のやってきました。はい、はい、どっちの方が鬼滅っぽかったか、ぜひコメント待ってます。かっけえ、いいな、主人公いいな、羨ましい。というわけでね、寺あんまり普段コスプレで動画とかやんないですけど、なんかこういうのもいいっすね、楽しいっすね。うん、ぜひまたやりたいです。はいっす、はい、やりましょう、ね、はい、ね、またできたらなって思います。はい、はい、それでは今日はこんなところで、バイバイ。バイバイ。イエーイ。やば。